全力花粉症でくしゃみいくらでも出るんだが、目を開けたままくしゃみしたら眼球が飛び出るってマジなの？くしゃみをするときなんで勝手に目を閉じるんだ？目を閉じると頬の筋肉が勝って鼻孔が膨らむ。でももし無理やり目を開け続けたら鼻孔が広がらなくて空気の通り道が塞がれる。そうすると鼻から出るはずの空気が逃げ場を失って目に負担がかかる。さらにくしゃみの瞬間って一瞬だけ体の機能がストップするんだよ。このタイミングで目にめちゃくちゃ負担がかかると、なんと眼球脱臼っていう状態になる可能性がある。そう、目が飛び出すかもしれない。怖すぎる。まあ普通にくしゃみする分には大丈夫、安心して。でも目を開けたままくしゃみできるかなとか、そんなチャレンジは絶対にダメだから、いいねとチャンネル登録して花粉症を乗り越えよう。